ここは東シカゴ駅です。国有鉄道の石柱もあります。このバスはフラノバスですが、JR 北海道御用達の鉄道代行バスです。列車の代わりにこんな立派な観光バスに乗れるんです。はい、まもなく出発します。走行の際、シートベルトの着用お願いします。皆さん、こんにちは。つれづれ北海道チャンネルへようこそ。前回配信した動画の折り返し便動画です。左前席はリザーブできなかったので右前席からの撮影となりました。この列車代行バスの詳しいことは、前回動画の新徳駅東シカゴへを見てください。右側に見える大きな水たまりは、金山ダムによってせき止められた金山湖です。
落合駅に到着しました。はい、こちらです。
カチサホロリゾート前に到着しました。
疲れ様でした。まもなく新宿駅です。終点、新徳駅に到着しました。根室線の一部廃止で、代行バスのこの区間も廃止になります。鉄道廃線に伴う代替交通の確保でバス転換が見込まれますが、どのような形になるか注目したいと思います。最後までご視聴ありがとうございます。また次の動画でお会いしたいと思います。久々の観光バスにご機嫌のウプ主でした。では、バイバイ。